みんなを幸せにする。それがスター。スター、それは希望、人々を幸せにする存在。いいぞ、アグネア！アンコール！アンコール！ありがとう、みんな。ありがとう。まだまだ、お楽しみはこれから。さあ、今夜は足がちぎれるまで踊るわよ。大丈夫だべか、アグネア。平気平気、鍛えてるから。私はスターになるんだから。おお、そうだそうだ。この村から未来のスターが出るべ。おお、みんな応援してるぞ。ありがとう。ま、今日はこの辺にすっか。もう足ガクガク出ねえか。ま、またまた。アグネアはスターになるため旅資金を貯めてんだ。こんなちっせえ酒場で踊ってくれてよ。さ、おっちゃんたち、おひねりの準備はいいか？おうよ、持ってけ持ってけ。最高だったべ、アグネア。未来のスターに乾杯だべ。みんな、さあ、アグネア、遠慮なくもらっとけよ。こんなにたくさん？アグネアの踊り見た次の日は不思議と調子がいいんだべ。だからこのくらいもらってもバチは当たらないべ。ありがとう。今日も綺麗だったべ、アグネア。次は友達も連れてくっから楽しみにしてるべ。本当に？私も楽しみ。みんな、ありがとう。お礼を言うのはこっちだべ。ありがとな、アグネア。さーて、後片付けしないとね。いいから、疲れてるだろ。平気よ。さ、さっさと済ませちゃいましょう。悪いな、
後片付けまで。助かってるの私だし、ここで踊らせてもらってさ。なあアグネア、金貯まったんか？あと1000リーフ。それで目標の1万リーフになる。アグネアはガキン頃からずっと言ってたな、金貯まったら村出てスターになるんだってよ。うん。あ、何これ。喫火し千里夫やるべ。どうしたんだべ、こったら大金。テンパって鉛が出ちまってるぞ。ああ。スターになるため、都会の言葉も覚えてんだべ。お前はすげえよ。小さな村で夢追いかけて。少しは応援させろ。俺からのおひねりだべ。ありがとう、ガス。目標達成だべ。明日の祭りが最後か、アグネアの踊り見れんの。楽しみにしててよね。今までで一番の舞台にするから。ああ楽しみにしてんぞ。暗くなっちまった、気ぃつけて帰れよ。大事にするね。ただいま。アグネおかえり。今日も遅かったべな。ごめんごめん、ちゃちゃっとご飯作るわ。お金貯まったんだ。まさか。
さん。ご飯作ったから、温かいうちに食べてね。うん。ねえ、約束覚えてる？踊りで1万リーフ貯めたら、旅に出ていいって。貯まったの、1万リーフ。私、旅に出るわ。約束通り。勝手にしろ。みんなを幸せにするようなスターになるから。母さんみたいに。覚悟はあるのか？うん、あるよ。母はスターだった。自ら歌を書き、大陸中を歌って旅する踊り子だ。父は衣装職人だった。母のドレスを仕立てたのが出会いらしい。父の作る衣装を着て、母は大陸中に歌声を響かせた。幼い私とパーラを連れながら。でもそんな日々は長くは続かなかった。母は誰かを幸せにするのに夢中で、自分の病気に気づけなかったんだ。しばらくして母は旅立った。私たちを残して。それから父はずっと反対してきたんだ。母と同じ道へ進もうとする私の夢を。母さん。大丈夫？アグネア。平気平気。私もスターになりたいから、母さんみたいに。あなたは何度転んでも諦めないのね。月踏みは難しいステップなのよ。でも何事もなせばなるわ。アグネア、この髪飾りをあげる。これをつけると元気が湧くの。私のお守りよ。スターはね、希望なの。みんなを幸せにする存在なのよ。あなたならスターになれるわ、アグネア。うん。朝か。おりゃ。おりゃれれれれれ。パーラ、起きなさい。な、何事だべ、アグネ。朝よ、朝ごはん。早く来ないと冷めちゃうから。はい。
起きる。なんだ、いつもの朝か。惜しいべな、アグネーのご飯も最後か。ろうせずしてうまい飯が出る暮らしだったのに。何言ってんの、明日からはあんたが作んなよ。はあ、アグネーは偉大だ。今わかったべ。うん、遅いっての。で、今日はどうすんの？祭りの準備手伝うんでしょ。私は森さ、キイチゴ取りに行くべ。村名物のキイチゴパイは祭りに欠かせねえべ。私はガスたちと力仕事かな。アグネーは男 2,3 人分は働くからな。ったく、男たちをまとめるのも大変よ。チッチッチ。アグネーには立派な桃が2つもあるべ。も、桃？ほれほれ、そのでっかく熟れたやつが。それ揺らしてお願いすりゃ男も女もイチコロだべよ。な、何言ってんだべパーラ。そったらもう揺らしてたらアホみたいだべちゃ。男心が分かってないべな、アグネーは。桃は大きいもん勝ちだべ。ゴッソさん、行ってきます。ちょっと桃か。ともかくお祭り会場に向かうわよ。上がってる。さーて、最後の準備ね。おお、アグネア、今日はこの上で踊ってもらうべ。素敵じゃない。腕が鳴るわ。それでなんだがよ、でっけえ飾り付けすっから人で集めてきてくんねえか。うん、任せてよね。踊るわよ。行きましょう。早速連れてきてくれたべな。よーし、どんどん連れてくるわよ。
ご一緒に行きましょう。アグネア、助かったべ。これくらいお安い御用よ。どいつもこいつも俺が言ってもなかなか言うこと聞いてくれねぐでな。アグネアに頼んで正解だったべ。あ、アグネア。どうしたんだべ、そんなに慌てて。パーラ見なかったか。キイチゴ取りに行ったっきり森から帰らねえんだ。え、それだけじゃねえべ。森で見つかったんだ、ドゥオルドゥオルの足跡が。覚えてるべ、何年か前に村をズタボロにしたイノシシだ。あの時は確か村総出で追い払ったがよ。祭りの食い物嗅ぎつけてまた来たのかもな。あら、私行かなくちゃ。マジかよ。ガス、あんたも来てくれる？お、おうよ、任しとけってんだ。ありがとう、心強いわ。あともう一人でもいりゃもっと心強いけどな。しゃあない、桃を使うか。ん？桃？ご一緒に行きましょう。ご一緒に
踊りましょう。さあ、やっ！俺？やあっ、やっと！おりゃっ！おお、この！もう一丁！さあ、フィニッシュ！俺を追って、もう一丁！酒場天守、なめんなよ！行くよ。ふっ。踊るわ。はっ。行け。カンバコの。もう一丁。怪我ねえか、アグネア。行きます。俺で。行くよ。えい。いた。この。私の。やっ。カンバーク。もう一丁。行く。クライマック。おりゃ。ありがとう。ええぞ。俺。で。踊るわよ。やっ。おお、や。もう一丁。さあ。えい。踊るわ。やっ。俺を追うかな。もう一丁。行くよ。ラーセーバー。やっ。フィニッシュ。つまずいたって踊り続けなきゃね。ええぞ。さあ、トン。俺。いや。
踊るわよ。ゴー看板勝て、もう一丁、あたしの番。うにゃこのおおって、もう一丁。怪我ねえか、アグネア。行っちゃったのよ、パーラ。な、何この音。まさか。デュオルデュオル。興奮してる。きっと腹ペコなんだ。うわあ、ガス！ズラカルベ、アグネア！ダメ。え？森の出口へ向かってる。祭りの匂いを嗅ぎつけて。このまま進めば、お祭りの広場に出るわ。村のみんなは、襲わせない。みんなの楽しみも、守らなきゃ。アグネア、んなこと言ってる場合じゃ。しゃあない。やるしかないわね。それってもしかして。ガス、覚悟はいい？なせばなるわ。マジかよ。さあ行くわよ。ガス、行くよ。俺？行くよ。さあ踊ろう。私の番。よし。この踊るわよ。さすがだべ。巻き割りなら任せろ。クライマックスよ。つむじ風受け。看板かけるべ。巻き割りなら任せろ。さあさあ踊ろう。これで大丈夫だ。俺？
巻き割りなら任せろ。いくよ。はっ、フィニッシュ。さすが看板かけるべ。巻き割りなら任せろ。さあつむじ風吹け。お腹が空いて気が立ってるのね。でもごめんなさい、どうしてもここを通すわけにはいかないの。後で木の実をあげるからちょっとだけおとなしくしてて。行くよ。えい。俺？お？これで大丈夫だ。まだまだ。みんな一緒に。釣りのためにみんな一緒に。ごめんね。よーし。さあ踊ろう。俺これで大丈夫だ。元気出たよ。私の番。やっ。これで大丈夫だ。助かった。俺で行くよ。はっ、ちゃん。看板かけるべ。巻き割りなら任せろ。あ、お祭りのために。つむじ風吹け。ごめんね。びっくらこいた。倒しちまった。すげえよアグネア、なせばなった。マジであんたのおかげよガス。これで守れたかな、みんなの楽しみを。アグネア、でもパーラはどこに？あれ？アグネ？あ、パーラ！どうしたんだべ？すんごい音がしたけど。うわ！これ、アグネがやったの？やっぱアグネは村に収まる器じゃねえべ。パーラどこ行ってたんだ、心配して。いいキイチゴがなくてさ、森の奥にね。ごめん。まあいいや、無事でよかった。ともかく帰るわよ、お祭りが待ってる。でもアグネ、お祭りで
踊るんだべ。一丁羅が泥だらけじゃん。それじゃあ、まあしゃあないっしょ。父さん、ただいま。ボロボロでねえか。うん、いろいろあってね。でも私これでも踊るよ。みんな待ってるから。おう、ちょい待ち。暗くてよく見えない。なんだろう。父さん、なんか渡したいみたいだけど。ほら、ああいう人だから素直じゃないからさ。アグネーから言った方がいいんでない？そっか。これは母さんの衣装。お前に合うよう仕立て直した。父さん、その服きっとみんなのためにボロボロになったんだべ。母さんそっくりだ。父さん、だよ。みんなを幸せにするのがスターだからね。行ってこい、アグネア。みんなが待ってるんだべ。行ってきます。アグネア、待ってたぞ。アグネアの踊りがねえと始まんねえべ。ありがとう、みんな。みんなのために踊るわ。心を込めて。Thank you.
おはよう、パーラ。おはよう、アグネ。もう出る時間だべ。みんな、村の入り口で待ってるってさ。どうしても、アグネの門出を祝うって聞かねえんだべ。みんな…たまったお金で旅の支度も整えられたし、じゃ、行くね。アグネア、行っちまうのかよ。寂しくなんかねえべ。そうだべ、みんな。おお、アグネアには腹いっぱい笑顔にしてもらった。笑って送り出してやるべさ。みんな、ありがとう。アグネア、スターになるまで帰ってくんなよ。絶対だぞ。うん、またいつか踊らせてね、ガス。アグネ、言えんことは任しといて。大船に乗ったつもりで。頼んだわよ、パーラ。本当に。父さん。あの踊り、母さんみたいだった。あれは母さんの歌だったけど、いつか私の歌を作るの。それで世界中のみんなを幸せにするんだ。風邪ひくなよ。うん、父さんもね。じゃあ行ってきます。みんなありがとう。